こんにちは、トフィーの一緒に歌おうです。ご視聴ありがとうございます。今日も私たちと一緒に歌ってくださいね。今日取り上げる曲はこちら、ゆりかごの歌です。大正10年、1921年、北原白秋作詞、草川新作曲のほんわり優しい童謡です。皆さんは子守歌を歌ってもらったことがおありですか？お子さんに歌った懐かしい日々を思い出される方もいらっしゃるでしょう。今日はこの優しい子守歌にぴったりの文夫さんの歌声でお送りします。2番と3番の間に感想が入ります。それではどうぞ一緒に歌ってくださいね。ゆりかごの歌。いかがでしたか？私はちょっと心が柔らかくなったような気がします。今日は一日優しい笑顔で過ごせそうですね。どうぞ良い一日をお過ごしください。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた一緒に歌いましょう。お元気で。さようなら。